想像してみてください。もっとパワフルで、もっと効率的で、よりモダンなスバル、レヴォーグを。もしスバルが2026年モデルのレヴォーグを次のレベルへ進化させるなら、特にエンジン性能の向上が欠かせません。まず、エンジンのパワーアップです。現在、スバル、レヴォーグには 1.8L ターボエンジンや、WRX スポーツワゴンに搭載されている 2.4L エンジンがあります。しかし、2026年モデルでは、2.4LFA24 ターボ、ボクサーエンジンをさらに強化し、現在の271馬力から320馬力へ、トルクも 420Nm まで向上させるべきでしょう。これにより、加速性能が向上し、よりダイナミックな走りが可能になります。次に、ハイブリッドシステムの導入。スバルは e ボクサーマイルドハイブリッド技術を採用し、電動モーターのアシストで低速域の加速を向上させるべきです。これにより、燃費の向上だけでなく、環境性能の強化も期待できます。そして、よりレスポンスの良いトランスミッション。2026年型レヴォーグには、シフトレスポンスを向上させたスバル、パフォーマンス CVT を採用し、よりスムーズでスポーティーなドライビングを実現するべきです。また、スポーツプラスモードを追加することで、高速走行やワインディングロードでの運転がさらに楽しくなるでしょう。缶。冷却性能とエアロダイナミクスの向上も重要です。高出力化に伴い、エンジンの冷却性能も強化する必要があります。大型ラジエーターとインタークーラーを採用することで、エンジンの温度を適正に保ち、長時間の高負荷走行にも耐えられるようにします。さらに、ボンネットのエアインテークを拡大し、ターボチャージャーへのエアフローを改善することで、より安定したパフォーマンスを確保できます。最後に、より進化したドライビングテクノロジー。2026年型レヴォーグには、インテリジェント、ドライブ、SI ドライブをさらに進化させ、エコ、スポーツ、トラックの3つのドライブモードを搭載すると良いでしょう。また、ローンチコントロール機能を追加することで、停止状態からの最速加速を可能にし、スポーティーな走りをさらに楽しめるようになります。これらのアップグレードが施されれば、2026年型スバル、レヴォーグは、高性能なステーションワゴンとして、新たな魅力を備えた1台になるでしょう。単なるファミリーカーではなく、日常の快適性とスポーティーなドライビングを両立する理想のワゴンへと進化するのです。